どうも、サムライです。前回ですね、なんとかポケモンリーグ四天王、そしてチャンピオンをね、倒すことができまして、その後ですね、ファイトエリアっていうところに来れるようになりましたんで、来てみたんですよ。ですが、ここでですね、なんと、ポケモン図鑑をね、完成させないといけないっていう場所が存在していたんです。で、これって、見つけた数でいいらしいんですけど、ほぼ全部のね、トレーナーと戦ってきたんで、ある程度ね、図鑑は埋まっている状態だったんですが、こちら114番、アンノーン、146、ユキシー、147、エムリッド、148のアグノム、そして149のディアルガ、で、このね、マナフィーの後ろに152番、ロトムっていうモンスターがいるんですが、それがね、まだ記載されていない状態でした。この辺って結構見落としやすいモンスターみたいなんで、今回はね、それらを埋めていこうと思います。ぜひね、この辺がまだ未登録の場合には参考にしてみてください。では早速、114番のアンノーンからやっていきましょう。アンノーンはですね、こちら、ズイタウン。ここのですね、右側の方に、遺跡があるらしいので、そこでね、取れるみたいです。こちらですね、この上の部分をずっと右にいただき、下に降りていくと遺跡がね見えてきました。こちらですね、ここに入っていくとアンノーンが出るらしいです。さあやってきました、随遺跡。ここはちょっと来てなかったですね。この文字みたいに見えるやつがアンノーンです。じゃあ早速ね、ちょっと下ってってみようと思います。さあ一番下の方まで行った方がいいのか、行きましょう。さあだいぶ下の方にやってまいりました。ここでなんかモンスターボールとかめっちゃあるね。おっ、ここで来ましたね。さあ、やっと現れました。アンノーン。図鑑に表示させるだけでいいんで、倒してしまってもいいんですけど、ここはね、捕まえていきます。オッケー、捕まえました。さあ、これでね、114番埋めましたんで、続いて146番行ってみます。ユキシーはですね、H 湖のほとりにいますんで、そこまで行ってみてください。ありました。こちらがね、H 湖。さあ、行きます。さあ、H 湖に着いたんで、ここでね、波乗りをしていきましょう。さあちょっと辺りを見回してみるか。あ、真ん中にあるね、遺跡がありました。こちらに入っていきましょう。さあ中に入っていくといましたね。じゃああとはこいつに話しかけて、キョーン。こいつもね、図鑑埋めるためだけだからっていう考えでね、倒してしまってもいいんですが、捕まえていきます。よし、やっとゲットした。いや、捕まえるためにね、何もモンスターボールぐらいしか準備してなかったんで、かなり苦労しましたが、モンスターボール20数個でゲットしました。さあ146番ユクシーゲットです。続いての147番エムリットはシンジコです。さあそれではシンジコにやってまいりました。さあ行きましょう。ありますね。じゃあここでゲットしていきますか。さあいらっしゃいました、147番のエムリットさんです。キャーン。飛び去った。ちょっと待て待て、今のがエムリット。エムリット追いかけないのか。遊びたい。ポケッチのアプリでマーキングマップを使えば、移動するポケモンがどこにいるかわかるだろう。あ、ポケッチカンパニーに行くともらえるのか。めっちゃニコニコしてる七かまどさん。そしたらね、まずコトブキシティにあるポケモンカンパニーに行きましょう。ここですね、ポケッチカンパニー。あ、なるほどね、社長からいろいろもらえるんだ。はいはい、マーキングマップもらいました。これで、ポケモンの場所が見れると。これだね。今こういう風にポケモンの場所がね、おそらくこのなんかクマさんみたいな感じでね、映ってるんで、そこにねエムリットがいるんでしょう。じゃあちょっとそこまで行ってみるか。めちゃめちゃ近いんでね、おそらくすぐに出会えるんではないでしょうか。この辺ですね。オッケー、来た？来たかな？どうだろうか。キャモメ。さあこの辺にいるっぽいんで、この辺でねちょっとまモンスターを出現させてみようか。さあどうだろうか、来ないかな。さあ来ました、どうだろうか。あ、来たんじゃない、これなんか音楽が違う。おお、来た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 、来ましたね、エムリット。結構簡単に出会うことができました。じゃあ前回ね、捕まえるために何も対策してこなかったんですが、レントラにね、電磁波を覚えさせて、とりあえず麻痺させよう。逃げたけど。ちょっと待って、逃げたけど、マジで逃げるのこいつ。こいつ逃げちゃうの。嘘。いやー、今ね、逃げられてしまったんですが、とりあえずね、図鑑には載せることができました。
戦闘で逃げられちゃうポケモンはね、クロバットとかが使うような黒い眼差しで戦闘から逃げられなくするか、あとはね、もうこういう時のためにマスターボール一撃で捕まえられるボールをね使ってもいいかもしれません。では続いて148番アグノムですね。アグノムは立志湖にいますんで、そちらに行ってみましょう。いやー、コイキングがめちゃめちゃ打ち上がったところだけど、おー大丈夫そうだね。なんか湖が復活しています。よかった、コイキングがね救われたようです。一時期はどうなることかと思ったけどね。さあ行きましょうか。さあいましたね、アグノム。じゃあ話しかけていこうか。あなたはどうでしょう。キューン。おー、よかったよかった、バトルが始まったようです。よし、やっとゲットしました。さあこれで148番アグノム図鑑に載せることができました。続いて149番ディアルガですね。これはですね、パールを購入している人はディアルガ、ダイヤモンドを購入している人はパルキアがいない状態になってますんで、これをね、カンナギタウンに行ってみてください。そしたら、このカンナギタウンにある長老の家をね探していきます。こちらの大きいですね、こちらの長老に話しかけていきます。おや、元気そうだね。あれからいろいろ調べたみたいです。そしたらこんなものが見つかってさ、本をいただきました、もらいました。今のを見せてもらうことで図鑑にちゃんとね、反映されるようになってます。ダイヤモンド購入の場合はね、この時にパルキアがね表示されるようになってますんで、これで埋めてみてください。今調べたら図鑑は151まででいいらしいですね。で今151まで揃った状態なんで、これをマサゴタウンにいる博士のとこにね持っていきたいと思います。さあ来ました、七かまどさん。ちょっとね話しかけていきましょう。図鑑の様子を見せに行きました。151、見事です。お、来たぞ、大木戸博士。おお、これでね全国図鑑にパワーアップしてもらえるようです。さあ全国版にバージョンアップしました。さあ図鑑を埋めたんでね、この225番道路も通れるようになりました。他にもねいろいろ解禁されていることがあります。最初にゲットする予定でいたロトムもこれでゲット可能になりますし、ハマナスパークっていうね伝説のポケモンと出会えるところも解放されたようです。あとはですね、地下大洞窟に今まで出現しなかったモンスターが出現するなど、いろいろな特典がありますので、ぜひポケモン図鑑、新用のポケモン図鑑を完成させてみてください。それでは、本日はこの辺で終わって、また次回ダイパリメイクの世界楽しんでいこうと思います。それではお疲れ様でした。また次回もよろしくお願いいたします。